はい、どうも、ギタープラネットハイエンドフラの松本です。めちゃめちゃファンドが入会いたしました。急に来ました。出会いはいつも突然です。それでは開けていきたいと思います。はい、それではいきますよ。オープン！お、ペイズリー！うお、ペイズリーが、ペイズリーですなぁ。ヘッドは張ってないんですね。うわ、これは、なかなかすごいツヤ感で、バキバキな感じです。はい。パノギターズアルトデファクト TC6 でございます。これはちょっともう色わかんねえな、これ。グリーンペイズリーというには、ペイズリー部分が紫で、ベースがグリーンというですね。なんでしょうね。わかりません。はい。わかりませんので、スペックを見ていきましょう。はい。ファノギターズアルトデファクト TC6 お色は、ブリティッシュレーシンググリーンペイズリーだそうです。何それわかるわかるか。はい。ビルダーはウェス・マクライブでございます。ボディウッドはアルダー、ネックウッドはメープルで、シバンはローズウッドになっております。スケールレングス、こちらの TC6 は実は、オプションによってスケールが変わります。こちらフラットトップの TC6 は、こちらにございます。25.5 フェンダースケールなんですが、こちらにございますね。カーブトップを選びますと、こちら両連ヘッドになりまして、ギブソンスケールになります。複雑ですね。覚えられません。はい。フレットボードラディアスは 9.5 から12のコンパウンドラディアスになっておりまして、非常に弾きやすくなっております。ネック、ボディともにディストレスはライトになっております。ペイズリーは今後 H をオーダーできるようになっていく見込みなんですけれども、エイジド、ディストレスに関しましては、ライト、もしくはエキストラライト、剥がしのないタイプしか選択できません。まあ、それはなぜかというとですね、まあ、ペイズリーが剥がれちゃうからですね。ペイズリー剥がれちゃったら元も子もないもんですから、そこはご了承くださいという形でございます。ボディカラーブリティッシュレーシンググリーンペイズリーでございまして、ね、ネックカラー、ヘッドカラーともにですね同じブリティッシュグリーンで塗られております。この黒と緑の感じで、なるほど、結構かっこいい渋めの感じになっておりますね。ピックアップはこちら P92 発ローラー 50s ワインドというものが採用されております。これはですね、あるギタリストのシグネチャーなんですが、ローラーの中であまりに定番化しすぎて、みんなそのギタリストが誰か知らずにとりあえずいい感じで使うというですね、なかなか個性的なピックアップになっております。通常のそうですね、P90 の、まあ、ローラーなんかだと P90 クラシックなんて呼ばれ方をするんですけれども、そちらと比べると少し出力が弱いような気がします。ローラーって結構タイトでギュッと詰まったサウンドなんですが、こちらの 50s ワインドは少しこう抜け感のあるようなね、そんな感じのサウンドになっております。全体を通してですね、いや、なんといってもこれペイズリーですね。ペイズリーのこの新しい挑戦が非常に魅力的な一本になってると思います。いやー、いかがですか？いや、このペイズリーやっぱいいですね。いいですなー。ただやはりペイズリー、その特性上、塗装が厚めですね。ツヤ感が明らかに強いです。このクラックのところの入り具合がですね、尋常じゃないですね。70年代のフェンダーみたいな入り方をしております。まあ、これはこれでね、これはこれでいいんですよ。
はい、こんな感じです。いや、これちょっとすいません、僕が触っちゃったせいでちょっと指紋が出ておりますが、いい感じですね。いや、こここんな言い方失礼ですけど、ちゃんとペイズリーですね。なんかなんちゃってなところあるんですけど、ファノはしっかり頑張っております。いや、すげえ超面白いですね、この色。なんて言うんでしょうね、およそ日本人では思いつかない個性的な組み合わせになってると思います。本日から店頭展示開始いたします。気になる方はですね、ぜひお問い合わせお待ちしております。よろしくお願いいたします。